ハライソ DIY。 ここは千葉県房総半島、持ち主に見荒らされた廃墟寸前のポロッポロの平屋。助けてくれ、そんな声が聞こえたんです。私の手で生まれ変わらせましょう。はじめまして、ハライソ DIY です。一部屋根は抜け落ち、天井は剥がれ、床は抜け落ちているこの平屋。このチャンネルでは、この廃墟を楽園へとリノベーションしていく様子をお届けしていきます。初回の配信は廃墟ツアーです。それでは物件を見ていきましょう。それでは外観です。ジャングルの中に佇む平屋。この雰囲気に一目惚れをしました。築年数は47年、約10年空き家だったそうです。建物の周りを一周回ってみましょう。戸袋のペンキの色が可愛いですね。またやれ感もいいです。コンクリートを突き破り、ツタが生え放題です。開放感のある窓はいいですね。軒天は剥がれて廃墟感が出てます。裏山は竹や木々が生い茂っています。湿気がちょっと気になりますね。何かを燃やしていた跡ですかね。井戸を発見です。この大きさは深井戸ポンプだと思います。おそらく使えないかとは思うので、ポンプ交換になるかと思います。ご覧の通り、伐採した竹が無造作に置かれています。管理が行き届いていないんですかね。こちらがお風呂。竹を眺めながら一風呂、いいですね。自然にできた腐葉土、これは畑に使えますね。一周回って玄関側です。こちらも窓が広く取られてますね。屋根のほとんどは切り詰め屋根なんですが、玄関だけ平らなんですね。水が溜まって崩落してます。それでは建物の中に入っていきましょう。延べ床面積は116平米、 4LDK の間取りです。間取り図は自分で作ったので、部屋の広さは概算です。昭和のタイル、アルミサッシのドア、そしてこのペンキのやれ具合、大好物です。玄関は屋根が崩落してます。雨漏りでここの木は腐ってますね。こちらは約15畳のリビング。窓が広く庭を一望できます。目視でもわかるぐらい窓側に建物が傾いてます。この白いものはカビの胞子です。広々とした庭とジャングル、そうですね、伐採して南国の植物植えたいです。衣装にこだわった昭和の天井細工、なるべくこういったものは残していきたいです。天井は抜け落ちてますね。
壁側にはカビの胞子がびっしりと詰まってます。ベニヤの床はご覧の通りふかふか。続いて元和室です。はい、もう和室の面影はありませんね。屋根ののじ板を見る限り雨漏りはしてなさそうですね。はい、一部日差しが差し込んでおります。基礎の高さは1メーター50センチほどでしょうか。恐る恐る渡ってみます。こんなところに蛇口が2つあります。排水はないので洗濯機はなかったと思うんですけどね。何に使ってたんでしょうか。約10年間の空き家期間で換気もせずに放置しておくとこれだけ木材は傷むんですね。続いてトイレと洗面所行ってみましょう。電気が通っていないのでこの暗闇の中進むのって怖いんですよね。床はほぼないので、根太を確かめながらゆっくりと進んでいきます。浄化槽はあるみたいなんですが、まだ場所は確認できていません。はい、こちらが脱衣場です。一本の橋がかかってましたね。根太を確かめて進んでいきます。豪華絢爛なお風呂がお出迎えです。壁一面はタイル、床もタイルですね。浴槽は大理石風の樹脂素材でした。噛んじゃいました。裏山の景色を楽しめる三面窓、生まれ変わらせたら素敵になりそうです。お風呂に浸かりながら贅沢な空間を過ごせそうです。続いて約 4.5 畳の洋室です。この部屋も裏山に面しているため、床はほぼ崩壊しています。照明はミッドセンチュリーを思わせるデザイン。前の持ち主の方、どんな方だったんですかね。小動物の糞が所々落ちてますね。ここ、危険地帯です。続いて約6畳の洋室です。ここも屋根が豪快に抜けてます。床も端は落ちてますね。慎重に渡っていきましょう。なんとこのお部屋トイレがついてるんです。扉の壁紙が70年代を思わせる昭和の香りがしてきます。毛が溜まっていたんでしょうね。壁紙のノリも剥がれちゃうぐらいですから。続いて約9畳の庭側の洋室です。石膏ボードが使われているお部屋は特に湿気が溜まりやすいのかもしれません。こちらも屋根がありませんね。はい、
石膏ボードがカビているのをご覧いただけますかね。ここも床がないんですよね。大きく陥没してます。床下収納ですね、発見しました。中は行っちゃってますね。雑草がこんにちはしております。はい、ここも外の眺めがいいです。ご覧の通り石膏ボードはカビだらけ、天井は抜けて屋根は丸見えの状態です。ここのお部屋窓が一部開かなかったんですが、なんとか自力でこじ開けました。建物の傾きのせいでしょうか。この辺りで事の重大さに気づき始めてます。余談ですが、内覧から3時間ぐらいこの建物と会話をしたんです。果たして自分に直せるんだろうかと。それでもこの建物可愛かったんですよね。平屋好きなんですよね。はい、こちらも庭の眺めが爽快です。はい、続いて最後キッチンです。料理を作りながら庭を眺められる窓がグッドポイントですね。窓が開け閉めできるって素晴らしいですよ。この勝手口は開かずの扉でした。建物内部のルームツアーは以上です。本日やらなければいけないことがもう一つあるんです。屋根の採寸、屋根の全面吹き替えをした際のコストの算出のためです。このお庭ところどころ鋭い竹が頭を出してるんです。竹の位置を確認するために人力で草を剥がしていきます。屋根に登るための二連はしご、足場板などを持ってきました。集めたものはすべて中古品。ジモティメルカリヤフーオークションを活用して不要なものを利活用していく。これもまたこのチャンネルで大切にしていることです。この二連はしご定価10万円ほどするんですけど、ジモティでなんと1,500円。出会う人との会話、それもまた楽しいんですよね。早速屋根に登ってみます。慣れないうちは結構このはしご重いんですよ。登って気づきました。裏山側の屋根、勾配がきつくて登ることができません。雨どいにかける形になるので記念していたのですが、こちらから登ってみます。はい、屋根の全貌が見えました。こちら側ですね、傾斜がきつい、見てください。見てください、この落葉。落葉が滞留して雨水が流れずに屋根を傷める要因ですね。こちら側もすごいです。玄関側です。この日は日帰りだったのですが、この時点ですでに午後4時を回っていたんですね。急いで採寸の方を進めます。
が沈んできました。急いで採寸を進めます。屋根は全面吹き替える予定なので、資材の発注の関係で早めに採寸をしておきたかったんです。もうこの時点でヘトヘトだったんですけどね、この落葉を見たらいても立ってもいられず、ほうき片手に掃除を始める始末です。もう汗ダックダックのびっしょびしょです。見てください、この落葉の量。一心不乱にほうきをかき回します。この時に電動のブロワーがあればなぁなんて。一心不乱にほうきをかき回し、2時間ほどでフィニッシュです。自宅に戻って屋根の図面を描いていきます。素人ですが、屋根材メーカーの図面を参考に描いていきます。海外への発注も視野に入れて、英語での表記で記載をしていきます。細かい寸法を測ったら、延べ床面積で116平米なのに、屋根の面積はなんと180平米でした。これもまたいい体験。初回放送長くなってしまいました。ここまでご視聴いただきありがとうございます。いかがでしたでしょうか。物件を見たあなたの感想をコメントいただけると励みになります。次回は廃墟に明かりが灯りました。解体の方も進めていきますよ。それでは次回の動画でお会いしましょう。アディオス。